ここを抜かれるわけにはいかない。俺は強くならなきゃいけねえんだ。大崎、橋の方はどうなっている？申し訳ありません。まだしばらくかかります。そうか、俺たちがやられる前になんとかやり遂げてくれ。はっ。我々は敵の足止めに全力を注ぎます。頼んだぞ。90分まで頑張らねえとな。くたばりやがれ。癒しの力よ。やるな。
そんな。研鑽は怠らん。